ラジオコンプレックスブラザーズ、ラジオコンプレックスブラザーズ、 RCB ラジオコンプレックスブラザーズ。大和工房サウンドクリエイターの大和凛です。大和帝国脚本演出家のインカネーションです。いや、2016年の通常回一発目って感じですね。そうですね。前回ちょっと更新が1週間遅れた代わりに通常の倍ではないですけど、かなり濃厚な 1.5 倍ぐらいの、1.5 倍ぐらいのやつを更新して、はい、動画がなんと前代未聞の 2個に分かれるっていう。あ、すごい、やっちゃいましたね。なんか今日もまたなんか音楽の紹介をしていただく形になるそうで、はい、今日はそうですね、その予定ですね。はあ、まあまあ大体の人が予想はしているであろうあのアルバムのレビューをインカさんにしていただく回でございます、ね。まあ、今日この日から聞いた人もいると思いますからね。そうだね、まあ、ちょっとそうなる人もいるからね。この後、まあ、サブタイトルで少しヒントは出ますけども、ちょっとオープニングにね触れときたいニュースがありまして、はい、はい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 、スマップですか？いやスマップじゃない。スマップさんじゃない。スマップでもゲスの極みでもない。でもない。もうどうでもいい。そう、どうでもいいんだ。どうでもいいわ。まあ、一応ね、まあ、同じ芸能界というか、まあ、物を作る人間の一人として一応気にはかけておかなきゃいけないジャンルですけどね。まあまあそうね。いやそうだけども、そうじゃないんですよ、はいはい、明るいニュースですよ、はいはい、明るいニュース、はい。キズ物語見に行きました？いや行ってないです。僕は明日行こうと思ってるんですけど、はいはいはい、興行収入ランキング、初週で発送状第3位ということで、あ、すごいね。だって1位がスターウォーズで、うんうん、まあそりゃそうだ。2位が妖怪ウォッチだ、その次だからね。すごいね。でくしくも同じ時期にですよ、先週ですかね、はいはい、1月の初めに歌物語という、ファーストシーズンセカンドシーズンの楽曲すべて入った CD、うん、これ発売1週間でオリコン1位を獲得してますからね、アルバムランキング。やっぱ物語シリーズの人気は凄まじいね。コンテンツとしては最高に売り上がってるよね、あそこね。シャフト多分笑い止まんないんでしょう、多分ね。そういうさ、ゲスの極み的な言い方言い回しをするのはどうなのよ。いや、いいですよね。あやかってみたいもんですけどね。すごいですよね、そういう風に活気づくもの、まあ、自分が好きなものがね、そういう風にランキング入ったりとか活気づいたら嬉しくなったりはするもんですから、大和凛さんにもね早くオリコンチャートに入っていただきたいと。そうですね、今年は頑張ってオリジナルのアルバム作るよ、お願いします。はい、はい、じゃあそんなわけで RCB 13もう30ですよ、30ですね、ねえ、サーティースコンプレックス、はい、ウルトラの誓い、ステイチューン。ウルトラの誓い、はい、改めまして大和凛です。改めましてインカネーションです。うん、メール紹介していきましょうか。じゃあ、ね、来てますか。はい、新年のメールでございます。ありがとうございます。新しい方からメール来ましたよ。メールというかメッセージですが、やった。ナチさんからいただきました。ありがとうございます。二人とも声かっこいいけど面白いしテンポよくて面白いというコメントをいただきました。あ、なかなかこう新鮮なコメントですね。ね、新鮮というか、なんというか、なんでしょうね、これ突っ込んでいいのかな。え、何が？あ、いや、嫌って言ったね。いや、どうぞ突っ込んでください、いいですよ。面白いし面白いんですね、うちの番組はね。しかもかっこいいけどが入るんですね。これはでも大和凛さんは言われ慣れてるじゃないですか。言われられてるじゃないですか。ヤマトリンかっこいいって入れるのやめろよ。なんだよ。なんだよ。ヤマトリンかっこいいってなってるじゃん、いつも。ヒューヒューじゃん。あ、知らんよ、うん。ヒューヒューって言ったら、会社の人が桃の天然水って言い始めて、懐かしいな、おいと思ったけども。確かに懐かしいね。いつもありがとうございます。ゴッド海援隊さん、ありがとうございます。ありがとうございます。今年もよろしくお願いいたします。あ、はい、もう年の瀬や年明けを感じなくなって、何年経つのだろう。去年は久々に紅白を見ましたが、でも感覚的にはあまり年の瀬や年明けを感じなくなってきてますね。要因としてテレビの年末年始の特別番組をほぼ見なくなったってのもあるかと思ったりだそうです。なんだかんだ、うん、年末年始は忙しいので、
うん、皆さんね、大和凛さんなんかね、紅白なんか見る暇ねえよみたいな感じでしょ。そうだね、それは本当にそう思うよ。コミケだもんね。そうだよ。そう、僕なんかまあ家のことですからやっててですよ。で、うん、まあ紅白は見たわけですわ。あ、見たんだ。見た。あ、ミューズ見たよ。あ、何歌ってたんですか。あ、何歌ったっけ、忘れちゃった。忘れちゃった。なんで忘れちゃったかって、ほのかの人やっぱパンパンなんだよね。相変わらずの。でもね、ちょっと閉まってたわ。あ、前にあの NHK のミュージックジャム MJ に出てた時はもっとパンパンだったから。やめよう、邪神様に文句言うのは。違う違う、文句じゃないよ。だがそれがいいってことで、穴の刑事みたいに言えば ね。そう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 。なんだろうな、うちの番組でさ、マイナスをさ1のマイナスを言うとさ10ぐらいになって聞こえちゃうのはこれ不思議だよね。タイトルマジックなのか分かりませんけど、あ、よろしくないですけどね。でさ、あの、で今度逆に1褒めるとさ100ぐらいけなしてるように聞こえるっていう。そうなんだよね。あんまり素直な気持ちが伝えられないね。そうだね。でもまあそうですね。あと年末年始の特別番組みたいのやってるじゃないですか、やっぱ民放各社で。僕らは、うちの家は僕も含めてですけど、うん、紅白ぐらいしか見ないので。あ、最近はね、前は日本テレビ の、 あの笑ってはいけないとか見てましたけど、でもっと前はあのフジテレビでやってた、うん、格闘技のプライドとかやってたじゃないですか。あれ見てましたけどね。僕はね、あれ見ました。アカシアサンタは見ました、はい、あの1週間前ね、その年末のね、クリスマスの方ね、うん、アカシアサンタのクリスマスのスペシャルは見てたのと、はいはい、そのちょっと後にやってた、はい、ビートたけしのテレビタックル延長の年末に必ずやるあの超能力、あ、宇宙人だ、はいはい、UFO だがいるいない論争系オカルトのやつね、うん、そう、オカルトスペシャル、あれは見ました。あれ面白いよね。けど俺は結構あれやっぱ好きで、ああ昔火星人の住民票持ってますみたいなやつ、じゃあ見せてみなさいよとかって言ってこう手かけたら何をするみたいな、あのわけのわからないあのやり取りをリアルタイムで見てて、やっぱその時代から見てるから、なんとなくこうつい見ちゃうなってのはあるね。あるよね、伝統、トラディショナルな芸能だよねあれね。もはや、ね。ちなみにこれ年末のことはばっか言ってますけど、年始ってなんか見た、テレビ、アニメの特番系はちょこちょこ見たかな。あの相棒のスペシャルは見たよ。あ、本当？だからなんかドラマとかアニメのスペシャルばっかりだね。年始は全然だわ。あ、そう。もう全く覚えてない。年末は結構俺コミケの準備で多めに休み取るんだけど、年始はすぐ仕事始めるから。そうそう。覚えてないってのはある。そう、覚えてない。まあ冬のアニメが始まったなぐらいで。あれ見てますか？はい。落語。見てるよ。落語真珠。もちろん見てる。超面白いよね。あれ面白いよ、本当に。すっげえ面白い、あれ。あ、これね、皆さん本当すごい面白い。ええ、昭和元禄落語真珠。落語真珠っていうのがあって。あれ、神アニメです。あ、ね、何が神アニメって。声優さん、石田明さんがすげえ上手いから。半端じゃないから。そう。もう、あの人おかしいよ。あの、石田明さんの落語が聞けて、関智一さんの落語が聞けて、聞ける。山寺宏一さんの落語も聞けるんですよ、そうなんですよ、アニメは。すごいよね。で、またすあのね、あの、第1話ですけど。はいはいはい。1時間スペシャルですね。そう、1時間。あれは、去年やってた OVA の再編集版、うんうんうん、去年発売したやつか、うんうん。OVA の再編集版なんですが。はいはい。やっぱね、妙齢の男性もうまいですね、あの人、本当に。ね、俺びっくりしちゃってさ、石田明さんの芝居。そう。あ、こういう芝居される方だったんですねっていう。なんか、やっぱさ、あの、まあ、スレイヤーズしかゼロスとかさ。ねえ、あの、FF9 のクジャしっかりね。そうそうそう。そういうさ、ひょうひょうと しつつ若い系のさ、うん。なんて、シャに構えたようなキャラだったりとか、はい、まあまあ、まっすぐなキャラもやってらっしゃいますけど、割とクールビューティー系のキャラ多いじゃないですか。ああ、声質のせいでね。うん、そう、アスランザラもそうですよ。そうね。いやー、あれはね、いいね。いや、いいわ、渋いよ、渋いって思っちゃったもん。渋いんだよね。あの、枯れた感じのさ、うん、枯れてるんだけど枯れてないっていうかさ。そうそう。うん。ひねてるところとかも最高ですよね、あね、ちょっとね、性格悪そうなところも、ね。そう。で、あそこにまたさ、結構、正統派系のさ、関智一さん最近なかなか聞けないじゃん。聞けない。あれを久々にぶつけてきてるところね。うん。そこに来て山ちゃんが第2話ですよ。そうですよ。あの過去のね。昔のね、二人の話でね。そうそうそう、初太郎ね。かっこいいんですよ。かっこいい。その話に終始してますけど、他にし、ことし、今期見てます？今期はあれですよ。私は、あとは、だがしかし。ああ、はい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 。あれは見てないんだよな。あれ面白い。あ、そう。あのね、ぶっ飛んでる。広角のなんじゃらってやつは見てるよ。あ、ほんと。広角機動隊？
はいはい、白正宗さんが原案なんで、完全に高画機動隊をなんかこう、今風の女の子アニメに変えちゃってる感じなんですけど、ちょっとこう、どうなるかが不思議で見てる。先がね、ちょっと気になってって。あ、ごめん、あともう一個、もうこれは続きで見てるからなんですけど、はいはい、ゲート、自衛隊彼女に行って各戦いりの第2クールは見てます。ああ、なるほど。これ、もう、第1クールからの僕のもう、一押しアニメだったから。2016年のさ、その1月期というかさ、冬、はいのアニメは当たりが多いんだよね。今回当たりすごい多い。ねえ。まあ、外れもいくつかありますけどね、ファンタシースターオンライン2とか。まあ、今更やるのって思ったのが、ナースウィッチ小麦ちゃんがあるね。なんでと思って。ソウルテイカーから随分経ってますけど、みたいな。本当ですよ。はい。いろんなアニメが楽しみです。この部分は多分大部分がカットされてます。そうですね。ね、はい。ということで、今年の今期アニメのコーナーでした。違う、メール紹介のコーナーでした。そうですね。ちゃんちゃん。引き続きよろしくお願いします。現代の科学を超越した本物の未来を君に。据え置きハードとは思えぬコンパクトかつインパクトのあるボディ、他の追随を許さぬ情報処理能力、それに加えバニーが発売した過去のハード全てとの互換性を持つ驚異のスペック、プレイターミナル4。電脳遊戯はこの1台で劇的に変化する。自信あります。鬼はそっと福は内でおなじみの節分の豆まき、うんうん、なんと新潟では他の地方とは違うルールが存在するそうです。その新潟特有のルールとは何でしょう。豆の代わりにまきびしをまく玄関に鬼は外っつって。鬼痛いだろ、それ。うん、で、福は内の時に、銭投げみたいな感じかな。みんな、うわーって群がる感じ。子供が。嫌な子供だよ。新潟嫌なとこだよ。正解は、豆の代わりに殻付きピーナッツをまくでした。なんで？このコーナーではヤマトリンに挑戦してほしいクイズを募集しています。クイズの内容、答えを記載の上 RCB メール投稿フォームよりお送りください。はあ、ピーナッツね。ミュージックマニアックス。おなじみになりつつあるこのコーナー、私ヤマトリンがヤマト工房名義で制作いたしました音楽 CD のレビューをこのインカネーション大先生がしてくださいます。先生よろしくお願いします。苦しゅうない。今回は何キャラなの？今回あの殿です。あ大名です。大名、あれにあやかって、大河にあやかって始まったから、ね、そう、大河にあやかって。そう、さあ今回レビューする、はい、CD ですが、うん、なんでこんな直近でやるのか僕はすごくびっくりしてます。もう分かりやすい話ですよ。もう2月には次のアルバムが出るからです、ね、インスパイアテクノウルトラマンボリューム2。はい、出ました。よっ、まあ言い方悪いですけど、うん、下の根の乾かぬうちにあなたボリューム2を作りやがって早いんだよ、ボリューム1から2のもうストックがあったんじゃないかってぐらいの。いや、なかった全然なかったなかった。本当かこれ。だってだってインスパイアテクのウルトラマン出して FF も出して、で、やれダブルオーガールズ、そうだよ、でやれダブルオーガールズだから11月の末でしょ、うん、11月の末の段階で1曲もできてないんだから、このアルバムの。あんた1ヶ月で10曲作ったのかね。そうだよ。なるほど。じゃあそのね、なん特貫工事で作った、そうだよ、このアルバムレビューしていこうじゃない。よろしくお願いします。1曲目、はい、ウルトラマンX、はい、あの最近のやつなんだよね。一等最近のウルトラマンです。で去年やってたこと知らなかったね。最近のウルトラマンもやっぱカードでね、怪獣呼び出したりするんですよ。あのヒューカードでヒューカードかどうかは、まあ、ヒューカードはな、PC エンジンのやつだけどへえ、うん、そうなんだ。いや実は全然もうみじんも原曲知らなかったから、はいはいはい、原曲聞いたんだ。はいはいはい。で一応それと比べながら聞いてたんですよ。はいはいはい。で原曲をちょっと軽めに、うん、そうだね、なテイストでテクノ化してるイメージかなと。そうだね。
で一番の特徴、この曲ウルトラマイクスの特徴は男女デュエット曲、デュエット曲です、はい、超久しぶりの、あのこのコンプレックスブラザーズの主題歌、エンディング主題歌で使ってるあれですよ、うん、コンプリケーテッドナイト以来1年ちょうど1年ぐらい、ちょうど1年ぐらいか。女性ボーカルアキナさんという方にお願いいたしまして、実は今回このウルトラマン X がきっかけで初めて仕事した相手なんですけど、すごいいい歌声の方ですよね。結構ニコニコ動画とかで名前は馳せてらっしゃるようで、よくリンクしててよかったと思います。ああ、ユナイトしてた。そう、ユナイトしてた。あの、まあ、X の歌詞から抜粋しましたけど今のは。そうだね。ね。本当にあの、あ、よく混じってるなと思いました。結構ミックスうまくいってるんだよこれ。うまくいってる、うん、楽しかったもんこれミックスしてて。あ、1曲目にこの最新曲をバンってぶち当ててくるのは、うん、いいですね。新しくないけどいいですね。まあまあキャッ、でもこれさ、あの仮にだよ、仮に別の曲を選ぶにしても、はいはい、この曲実は1曲目にはぴったりな曲なんだよ。ぴったりぴったり、中身的にね、その新しいからじゃないよ。それは結構選んで曲選ん、あの入れてる。今回はその全体的に、まあ後で言おうと思ったんだけど、うん、アルバムの構成自体が全部、まあ、考えて、うん、曲順考えてるなとは思ってます、うん、かなり。だ実はその、ね、中身のウルトラマンで考えてないです。完全にできた曲で考えました。そうだね、曲の内容で考えてますよね、はい、っていう感じです、ね、次、はい、ウルトラセブンの歌、はい、まあ、まあこれ知らない人はまあ少ないでしょうと、知らない人は少ないです、はい、ただこの曲は知りません。そうでしょうね。かなりアレンジしてるね。俺でもこれすごい気に入ってるんだけどダメかい。すごくいいですよこれ。これ結構面白い。面白かった。そう、曲のアレンジがいい悪いじゃなくて面白かったんだよ。でしょ、うん、で聞いてて飽きないなと、うん、どういう風になるんだろうこの後って思える一曲で、でまあテクノっぽさっていうのをバンって出した一曲だよね。もうドテクノにもう全振りして、イントロのセブンセブンセブンのあたりからあのメインのセブンセブンセブンに入るまでの間が、うんうん、もう全然完全に創作だもんここ。作曲だね、うん、ほとんど。いやこれすごいね。ただこのセブンセブンセブンになってからメインにバンって入ったら、うん、やっぱりこうウルトラマンセブンの曲だったら分かるんだよね。そうなんだよね。不思議な魅力のある歌だよね本当この歌。ウルトラセブンの歌っていうのはすごい曲ですよ。冬木徹先生の書いた曲ですけれども、これを書いたというかアレンジした同時期に、今回のアルバムが出る年末にですね、ウルトラセブンスコアリーディングっていう、はい、冬木徹先生が当時直筆で書いたあの譜面をまあスキャンしたものが発売されたんですよ。で僕それ買ったんですね。やっぱコレクション癖もありますが、譜面としてぜひその大もう素晴らしいプロの冬木徹先生のやつを見てみたかったと。結構高かったんですけど、すごく勉強になりました。でも本当にいい本だったね。譜面見て、あ、そういう風に考えて作ってんだなっていうのがやっぱ譜面から分かるっていう、音じゃなくて。ああ、それいいね、うん、だからこれはもうぜひ、まだ持ってない人、限定生産ですからまだギリギリネットにあれば買えると思いますけど、税抜き7777円でございます。だけ半日ぐらい悩んだけど買った。まあ音楽でウルトラやってるし買わないといけないと。でも買って損はしてないです。これでぜひ皆さん聞いてみてください、はい、2曲目ウルトラセブンの歌でした。はい、次ウルトラマンガイア、はい、平成ウルトラの第3作目ですね。ずいぶん前だよね、うん、もう前です、10年以上前です。でもこの曲知ってるんだ俺。あのだって僕らが子供の時だもんやってたの。そうだよね。しかもボーカルがクリスタルキングっていう。そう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 。高いんだよこの曲、キーが元気で歌ってるけど。ああね、これね音がいいね。どこのいろんな曲音を使ってるなっていうイメージがあって。ああまあそうだね。いやなんかね、あなたシンプルイズベストな時代が長かった気がして、あなのになんかいろんな曲重ねてるな、あ音を重ねてるなと。あこのアレンジでね、うんうんうん、あイメージがあったんですけど、聴きやすくまとまってるというかやっぱミックスなのかね。そうだね。ただね、実はガイアは一等最初に着手した曲です。あ、そうなんだ。一等最初に着手して一等最後にできた曲です。あ、最初なんだ。正確にはレオノが後にできたんですけど、かけた時間は最長です。あまずボーカルの取りに3日かかってます。あ高いっていうのもあるんですけど、難しいんですこの歌、かっこよく歌うのが。だからケチをつけるつもりはなかったんですけど、はい、実はこの曲全部ね、この曲だけちょっと気になってて、その、まあ、もっともっと求めるとすごくこの曲のまとまりが良くなってるんだけども、ちょっとボーカルが浮いてるイメージがあるのよ。
あーなるほど、ね、それだけやってて、こんな感じだとちょっとボーカルはなんか なんていうのかな、主張するようになじませた方がもしかしたら聞きやすいかなって思ってたんだよね。うん、聞いてて、それのね原因はね多分アレンジの方にある、ボーカルじゃない曲の方、アレンジが結構これさらっとしてるんですよ。結局もっとすごいガチャガチャした音で最初作ってて、あそうなんだ、すごくいろんなアレンジになったのこれ。だテイクの最初の方とかもないけど、全部あったらちょっと面白いぐらいあっちこっちにアレンジがいったのね。で結局じゃあどこに落ち着ければいいのよっつったら、いらないものを全部カットしてシンプルにしていくっていう方向に行ったの。ああなんだ、だからそのなんて痕跡が残ってるイメージなのかね。そうだと思う、多分いっぱい音を使ってるなっていう痕跡を、そう残しつつでもまとめてあるっていう、まあ、原曲を知ってるからってもあるのかもしれないけど、まあ、それもあるね。原曲はもうちょっととんがってるからね。まあこれはこれであのいい曲だと思いますよ、うん、まあでも、なんだろう、 X 来て7来てちょっと7で一気にお腹に来てるから、割とさらっと聴けるようには作ったつもりだったんだ、結局ガイアがね。ああそうね、あの確かにそういう意味では聴きやすさは聴きやすいと思う。アルバム構成として必要な曲になったっていう感じかな。インターバルその1ですね。さあどんどんいきましょう。問題作シュワッチウルトラマンゼアス。うん、私インカネーションが初めて参加させていただきました。ボーカルとして。メインボーカルではなく、ね、コーラスとしては何回かありましたけど。ボーカルとして参加させていただいたんですが。うん、はい。なんだろうね、こう、やりづらいよね、自分が。これ見ろ、これ見ろ。参加してる曲は。これ見ろ、これ見ろ。言いづらいだろうが。いや、なんだけども、アレンジ自体はさ、結局僕が歌うときも、もらったわけじゃない？まあね。で、聞いてってずっと聞いてたんだよ、これ。これ多分この曲一番聞いたよ。まあそうだろう。この曲もそんなに後じゃないでしょ、最初の方にできたでしょ。いやこの曲も相当苦労したよ。あそうなんだ。ああ着手が早かったけどやっぱり苦労した曲です。ああ着手は早かったんだ、うん、これはもっともっとなんか無駄をそぎ落としたとか、まあ原曲もそんなになんか別にいっぱいゴテゴテくっついてるような歌じゃないもんね、うん、これはね俺とインカのボーカルを聴かせたくて作った結局。そうだよね結局ね。で そこにうまいとか音楽的なっていうことじゃないんだよねこの曲は。そういろんな人の友情だったりとか、はい、すごい臭い言い方するけど気持ちを聞いてもらいたい曲だったのこれ。まあ楽しそうな曲になっててよかったなと。それなのでこうこの曲自体も原曲トンネルさんが歌ってて、うん、結構楽しそうにやってるやってるやられてるのでシュワッチーっつってなってるからね。そうそう高さんがね、その空気をその我々、まあ、ヤマトリンとインカネーションの2人でやった時、うん、こんな感じに聞こえますと、うん、いうふうなのをちょっと聞いていただけると嬉しいなと。そうだねで受け取っていただけると嬉しいなとそんな感じですね。あとはあれですね、まあ、ラップの部分を僕が頑張ってやってるっていうのとはい、はい、あの何よりそのラップの後にセリフが入るんですよこの曲、はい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 、そのセリフが完全に原曲を無視して別人っていうのは聞きどころの一つかな。そうだね、もともとここのセリフのところはその主人公の方、そうですね役者さんの主人公の方、そうといっても俳優さんじゃないんだよねあれね、あのトンネルさんの当時のマネージャーの方が主演の方だからね、うん、では次いきましょう。ウルトラマンネオス、これはまたもうなんていうの 色が変わったな。全然別でしょこれは。また俺が聞いたことない音入ってんだと。ああ今まで使ってない音ってことね。ボーカルも聞いたことないボーカルだなと思って、あびっくりしちゃってあっけに取られましたねこの曲。あそうウルトラマンネオス、なんかいつものヤマトリンだと、はあ、楽しそうだったり、はあはあ、愛だったり結構先行するたちじゃな、するね、冷静なんだよね理由を教えてあげようか。教えて。ネオスを見たことがない映像でそこかというのは冗談なんで、冗談半分ガチ半分なんですけど、はい、これね俺ね曲選考で好きなんだよ、はいはいはい、ネオスは実は CD のアルバムは持ってたのね、うん、でそっちをやっぱ聞いてて、いやいい曲かっこいいなって思ってたんだけど、このネオスって実は OVA 作品なんですよ。 OVA っていうかあの V シネマなんですね。テレビで放送してないんですよ。そうなんだ。でしかもその映像がレンタルで出てたかな、なんか見て出てたとは思うんですけど結構マイナーで、はい、うちの近所になかったのね。
だから結構本当マイナーディスクだから置いてなくて見れてないっていう物理的にのもあって知らないウルトラの一つなんですよこれ実は。なるほどね、そういう理由があるんだ。曲選考だと曲に対してストイックになっていくじゃない。はいはい、で原曲がね、あの前田達也さんが歌ってるんだけど、やっぱ結構爽やかに歌い上げる方なんで。そうだね、それに結構いや感化されちゃってる感はある。だからちょっとあいつもと違うヤマトリンが見れたなというのはありますよね。で、あの、まあ、でも何よりやっぱ曲なんだよこの曲。ほうほうほう、曲かっこいいわ。あ、なんだろう、原曲がいいっていうのはあるんだと思うんだけど、もちろんそれが一番だろうね。再現させようとしてるところにそのねヤマトリンの無理がない感じだよね。ああ、なるほどね、まあ、そういう意味ではフィッティングしやすかったかもね。そうそうそう、自分ができるところでガッとこう近づけようと思って無理が生じちゃうときあるの。ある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 。そんなのない。冷静だ、全体的に冷静に見極めてるクオリティの高い勢いだと思いますよ。なるほど、よかった、はい、ちなみに完成1号こいつです。あ、そうなんだ。その音源としての完成が最初だったのはネオスですね。どんどんいきましょうか。はい、次6曲目ウルトラマンパワード。パワード、これもさっきの 5曲目のウルトラマンネオスと同じコンビですね。うん、作曲鈴木喜三郎さんですね。そうですね。この曲は初期じゃないでしょう。いや、でもネオスの次かな、着手は。あ、そうなんだ。着手はね、ただ完成は結局、やっぱ最後の方だった。あ、そうなんだ。これもかなりアレンジはね、右往左往したよ。アレンジいいですね、俺ね。すごく時間かけました。思い悩んでる節があるよね。そうね。ただあね、ごめん、これは言わして、はい、あのね、すごい気に入ってんだこのアレンジ。これいいよこのアレンジ。バラード調になってるっていう。セブンのびっくりと同じびっくりだよね。パワード知ってる人はこれオープニング主題歌なんで本来は、はい、もうちょっとテンポアップテンポなんですよ。アップテンポ。そうだ、それをこういう風にして、まあ、ただパワードの曲調ってね、俺こっちの方が合ってんじゃねえかなってイメージあるんだよね。これあれですよ、そのコンタクト5って新しい音源買ったって言ったじゃないですか、はい、ええ、あれを結構導入してますこの辺りから。だよね、うん、だから音がちょっと違うんですよここから。どこがどうと詳しいところは分かんないけど、うん、多分管楽器系。そうです、正解。の音、ストリングスの音。そうです、管楽器とストリングスの音が全部違います。新しいです。だよね。そうです、当たった当たった。音良くなってるでしょ、すごい。良くなってる。金管の音が、あ、本物っぽいっていう。これがね、聞いたことない音だったから。あ、なるほどね。ヤマトリンの曲聞きすぎなんだよ多分俺、多分。このね、ストリングスと管楽器って結構大事なんですよ曲の中で。大事ですよ、すごく大事。そこでよしあし決まるから、てか外すっていう選択肢もあるぐらいの影響力のある楽器なので。そうだね、これが良くなっていくと、あの今後の曲楽しみになってくるんですよね。あ、楽しかったっすよこの後は。バリエーションがバンと広がっていくんじゃないかなっていう。管楽器だけのやつで5万円のやつあるんですけど、それ買おうかなと思ってるぐらいだからね俺。だからね、ぜひ聴いてみてください、このウルトラマンパワードね、アレンジね、ウルトラマンパワードよろしくお願いします。次行きましょう、ウルトラマンエース。エース、これあの僕の中ではですけど、はい、このアルバムのまあなんだ、インターバルその2なんですけど。ああそう。一回パワードでインターバルかなと思ったら、いやパワード違うなと、あ、なんか急に古風なの来たなと思ったんですよ、はいはいはい、それは古風だよ、ウルトラマンエースだもんね。で、まあイメージをこうなんていうの、あの崩しにかかってたじゃんセブンとか。そうだね、崩さないでアレンジしたな。うん、そうだね。子供コーラスがうますぎるんだけど誰なの。これ上重裕斗さんです。うちの山の帝国の上重さんなんだ。これ上重さん入ってます。どっかの子供使ったのと思って。これね、上條さんとかに入ってもらったのは大正解でした。正解だよね、上條さんで。このねコーラスがあっていい仕上がりになった曲ですね。あ、もうね、あのですね、これ あとダスコも入ってるんですけど、はい、あの、はい、森永ニーナさんも入ってるんですけど、はい、エースの、はい、そのプレイ版っていうか、その録音お願いした時には俺がその子供コーラス代わりにさ普通に歌ってるのがあるので、今だ変身っていうセリフあるじゃん。これ不思議なんですけど、はい、僕が今だ変身っていうとどうしても等身大ヒーローに見えるんだよ。そうだね、俺が言うとなんか仮面ライダーっぽいなっていうイメージになるんだよね。ダメだよね。そうで、あ、違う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 って思って、やっぱ子供コラスでお願いするとやっぱ巨大なヒーローに見えるってくるっていうのはこれも不思議な現象です ね。であと急に昭和のヒーローに見えてくるんだよね。そうだね、いやこれはいいわ、なかなか完成度高い。あの、ね、落ち着いて弾けるんだよ。そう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 、
スーって入ってくる。だからそういう意味でインプターもあるよ、うん、曲ハイファイでね、エースここに入れたのはそれ狙ってやってます。じゃあ行きましょうか。8910次ウルトラマンナイス、イントロは完全に原曲と違います。これまた作曲したん、あなた。イントロは作曲しました。これはなんか元気な曲だよね。すごいわね。原曲はもっと元気だよ。まだこれコーラス入ってますけど、うん、これ全部僕がやってます。あ、そうなの。全部ヤマトリンです。コーラスも、うん、コーラスも。あ、だから平成ナイスとかの部分の、あれね、掛け声だけは女性コーラスが入ってますけど、天月蓮さんとかに入ってもらってますし、あとアシモさんにも入ってもらってます。だ、気持ちよそうだよこれね。気持ちいいよこの曲。すごい気持ちいいよ。すんごい気持ちいいんだこの曲。すげえ気持ちよそうだから。最近のウルトラマンの曲をやってるプロジェクト DMM っていうチーム、ウルトラマンの曲をやる専用のね、ユニットがあるんですけどのデビュー曲なんですよこれ、はい、あ、そうなんだ。原曲はで俺は、はいはい、あ、もうこのウルトラマンナイスはもう一人プロジェクト DMM だなって思ってやったのね。やっぱこういうなんだろう、ジャニーズチックなボーカルなんですよ、はいはい、DMM さんは、はい、それを一人で頑張ったって、はいはいはい、これさ、僕ウルトラマンナイスって知らないんだけど。それもそのはず。ウルトラマンティガっていうのあったじゃないですか。ティガー、ユーキガーです、ね、そうそうそう、あのティガの、はい、放送時の、放送本編が終わった後におもちゃの CM 流れた時のその1分間の CM の時だけにしか映像で出てこないウルトラマンがいたんです。そうなの。だから CM 専用ウルトラマンなんですよこれ。あ、1分間で怪獣が出てきました、ウルトラマンに変身します、倒しますっていう流れを1分間でやるから、あの事実上無敗のウルトラマンなんですよ。すごいね。そう、苦戦もしないってことだよね。そう、苦戦もしません。一撃でクリア。調子こいてたら怪獣に一発食らって、てめえこの野郎って必殺コースで倒すぐらいの感じなんで事実上余裕しゃくしゃくで強えっていう。あー、すげえ。でその時この中バンコーラス流れるんですよ。はいはい。そうで、ちなみにこのナイスがノミネートされたのには訳があって、はい、あの池袋とかでやっているウルトラマンフェスティバルってる、そのウルトラマンのイベントでウルトラマンゼアスとナイスが、はい、あの漫才やってるんですよ、よく。あ、そうなの。はい、円谷プロさん結構そういうおかしなことするんで。変だね。そんでゼアス入れるならナイスなしはダメだろうって思ってコンビで入れました。じゃあ次行こうか。はい、このアルバムのメインでしょう。はい、ウルトラマンレオ、問題作ですね。なんで問題作。一曲だけ毛色が違いすぎる。そうなんだよ。テクノどこ行った。そうそう、ここでちょっとびっくりするっていう。音いいね。いいでしょう。まあ、これはね、前回のレビューでも言ってますけどね、あのだ、これ聞いて、あ、このレビュー企画も終わりだなと思いましたもん。ほ、私がレビューできる範囲を超えてきてるので残念ながら。おっとおっと、もっとあのナタリーさんとかに取材に来てもらわないと。おお、ヤマトリンの能力値が高くなってきたよ。これは難しかったよ。だってまあ音のリアル感もさることながら、うん、そのなんていうのかな、まあまとめ方だよねやっぱりね。もう上がってるよね、音そのもの、素材の良さもあるけど、あなたのミックスの力も上がってるし、これだけシングルカットにしてシングル出したって売れるよ多分。ありがとう、そこまで言われるとは。だもうこれ終わりだよ今回で。まあまだあと1曲ありますけどね。いや、そうそうそう、だから今回のウルトラマンボリューム2で終わりですよ。あら、もう自信ないもん次やってやるけど。まあ次もちょっとね、いろいろね、一癖も二癖もある企画考えてますから、まあちょっともうちょっと付き合ってくださいよ。頑張ります。いや逆に頑張りますですよね。やらせてくださいですよね逆にね。ぜひ。いやこれ、まあ、ぜひね聞いてみて、僕がガヤガヤ言うよりも聞いてもらった方がいいですよこれ。前回ちょっと流したんでしたっけこれ。ワンコーラス流れてます、ね、フルコーラス聞けますん で、はい、でこれ今後のイベントにも出るんですよね。まあ、出ます。いやもう完売しちゃったからもう一回作んなきゃダメ。あ、増産しますか。増産します、頑張って。そうです、2月14日に向けて増産しないといけないんです、やばい。はい、増産してください。はい、レオだけでもこの価値はあると思います。買う価値は。そこまで言ってもらえちゃうのか。これだって違うもんだって、あれが次元が一個違うんだよ。違うんだよ。確かにそれはでも作ってて思った。なんかヤバいのできた感じしたでしょ。だってあのちょっと作っててゾクゾクした。最後の曲なんて読むのでしょうこれは。一応カタカナでロゴでスーパーファイターウルトラマンっていうあれは入ってます、うん、曲名にルビーが振ってあります。はい、ウルトラマン超闘士激伝。はい、激伝、うん、そうです。
これは何ですか、僕知らないんですけど。ですね、コミックボンボンで連載されていたウルトラマンのパロディっていうか、そのスピンオフ作品で、はい、ウルトラ戦士たちが超闘士っていう特殊な力を持っていて、はい、パワードスーツを着てその力を制御して戦うっていう話があったんです、漫画で。はいはいはい。でそれが1回だけ記念作品でアニメ化されたんです、 OVA で、はあ、はい、それの主題歌です。プレミアムバンダイ経由で1回だけ特典 DVD みたいなので発売された DVD。 そうなんだ、はい、なのでのテーマソング、手に入れるのがまずかなり難しい。無理だね。なんで知ってんの。いや、まあ、当時見てたんで。見てたの。はい、この1話だけの OVA 持ってたの。はい、持ってました。親戚とかいるんですよ、ウルトラマンだと。友達連中兄弟とかの中に偶然それをビデオで持ってる子とかが、はい、そこ経由で借りて見てたんです僕。だから知ってたんですよ。でインターネットで申し訳ないけど調べました。はい、忘れてたんで。でも聞いたら歌えました。はい、あ、覚えてた覚えてた。で譜面を取り寄せたんですよ。はい、で取り寄せた譜面で歌ったら歌えました、ちゃんと。なるほど。思い出いっぱいの。気持ちよさそうだもん。楽しそうだもん。でもすっごい正統派なアニソンでしょ。うん、これ原曲もすごいかっこいいから。あれ特撮の歌なのこれって思ったもん。全然これだ、曲作曲の方向性が完全にドアニソンじゃんこれ。そうなのよ。そうだから結構ね、楽しんで聴けるアルバムの最後の一曲なんですこれは。そうだから、まあ、楽しんで聴けるか、あとはびっくりするからですよね。まあまあそうだね。ウルトラマンレオであんな感じで来て、次なんだろうってパッて聞いたらアニソン来たみたいな感じになっちゃってるから。ちょっとガチ90年代調ね。だイメージとしてはあれですよね、ナイトガンダムみたいなもんですよね。かなり近いですね、ナイトガンダムは。そんな感じですよね。うん、あれもそれこそボンボンとかだからね。だからやっぱボンボン好きだったんだよ、そういうの。あんたボンボン派だったんだね。残念ながら買ってたのはコロコロでしたけど、なんで俺は当時ボンボン派じゃなかったんだろうっていまだに不思議です。その代わりになってね、ミニ四駆特集とかやんないよね、あなたね。ミニ四駆やるけど、あなたはミニ四駆の CD 出してないでしょ。危険だな、そんな話する。伸びるよ。収録伸びるよ。いやいや違う違う違う、ちょっとした会話じゃないの。ちなみに前回のトーク、君まだあれでしょ、オンエアチェックしてないでしょ。まだオンエアチェックしてない。レッツ&ゴーの BGM 流れてるから。俺ちゃんとアレンジやってっから。ソニックセイバーのテーマ BGM 流れてるから。流れてるの。さあ10曲全部紹介し終わりました、うん、ね、じゃあアルバムの総評をですね、うん、させていただきますが、さっきもちょっとレオンのところで触れましたけど、まあ、毎回毎回こうよくもまあこうレベル上げてこれるもんだなと。すげえなー、やべえなーみたいな。だから筆が止まるんですよ、あなた。ただそのぐらいのやっぱ驚きは感じてます。でたださっきはね、レオだけのためにも聞いてもいいかもしれませんとは言いましたが、はい、全体的に面白いですよ。あと何よりお前自分で歌ってんだからゼアス宣伝しろよって話ですから。そうだね。そう、私もね、拙いあれですけども歌っておりますので、ぜひぜひお手に取っていただいて、買ってみていただいても損はないと思います。はい、こんな一枚です。今回のミュージックマニアックスはインスパイアテクのウルトラマンボリューム2でした。ありがとうございました。苦しゅうない。ウルトラマン、未来に夢をつなげてゆこう、銀河の奇跡。一人旅してみたくなっただけ。遠く遠く遥か空の彼方まで、この無重力感覚を味わいたくって。快適な宇宙旅行をサポートする日本宇宙航空社。予約チケットならさらにお得。今週のヤマトリン。どうも、ヤマトリンです。例のミニ四駆熱ね、全然収まるところを知らず、
まあ、パーツもね買い足し、まあ、気がつけば結構長く投資して、まあ、結構長くっつったってそんな、まあ、ミニ四駆のパーツですから、まあ、あれから数千円ってところですけど、今週末に、まあ、この収録してる週末の時のちょっとしたあの出来事なんですけれども、自分が改めて工学系の大学出身であることを本当に感謝しました。何をどう感謝したかというとですね、ミニ四駆のモーターの鳴らし機といって、まあ、モーター回すだけの機械なんですけど、要は直流電流流すだけの機械なんですけど、ただ鳴らしといってもですね、ただ電気を通せばいいわけではありません。通常であれば単三電池2本の3ボルトを流すところ、あえて6ボルトを流すことで鳴らしを促進させるという技術があります。なので3ボルトと6ボルトの切り替えスイッチが搭載、そしてモーターを、逆回転させるためのスイッチ、こちらも搭載しているやつをですね完全自作、いたしました。いや本当に工学系の大学出してくれた両親にありがとう。そんな今週のヤマトリンでした。お疲れ様でした。あ、お疲れ様でした。今回のウルトラ2のアルバムはなんか本当にいろいろな意味での思い入れができたし、自分の中でもなんか一つの節目になったね、胸いっぱいのアルバムなんですよ。これは聞いてるこっちもそう思うよね。ずっと聞いてるとね、面白いよりもこの先どうなっていくのかなっていうのがやっぱ楽しみだね。なんか今日僕の話いっぱいいっぱいだったんだけどさ、はいはい、なんか伊賀さん話したいことあればぜひこの時間使っていただければと思うんですけど。いいですか。あのトップ3でさ、はあはあ、出たいテレビ番組の話で東京エンカウントの話したじゃん。最新作が今度2月にやるんですけど、はいはい、ゲストが堀江優衣ということで。なるほど、噂のプリキュアですね。ゲームやるんだねあの人ねと思って。アイドル声優さんもゲームやんなきゃいけない大変な時代ですよ。で最近そういったなんかアニメとか声優さんとかの情報をよくキャッチするようにまたなり始めまして、最近だと弟とよく見てるんですけどね、好きなね声優さんが一人できましたね、はあはあ、結城葵さんが好きですね。ちなみに最近だと何役を。ああ、結城葵さんは最近だとまどかマギカの、そうしかめまどか、そうまどかじゃん、はいはいはい、そうだったり、戦記絶唱シンフォギアの橘響とかの声をやってる人なのね。で、もともと子役の人、子役から子役上がりの方なんですけど、はいはい、なんて言ったって可愛いのと、なんて言ったって変態なのと、なんて言ったって気持ち悪いのがねすごくグッときてて、テレビとかラジオ出てる時の結城葵さんが好きです。声優さんのパーソナルな部分がね聞かれちゃうっていうのは、ね、いいのありますね。それはそうとね、はい、君ミニ四駆買ったのかよ。君僕の敵対チームを作ってくれるんじゃなかったのかね。そうだよブラックエンペラー、ね、今年の、ね、1月の、ね、24日にはね品川でジャパンカップがあるわけですよ。年始のそうなの。ライジングサーキット僕行きますよ。あ、行くんだお前。朝の6時半ぐらいから家を出て。それはあなたぜひあれでしょ、今ここで言ったってことは撮ってくるんだよね自分一人で。あ、やべ行っちゃったよ。レポートしてくれるっていう一企画だよそれね。そうなるかやるか。なるよね、皆さんなりますよ。ヤマトリンのミニ四駆機構っていうコーナーが新設されるパターンかこれ。あレギュラーコーナーにするつもりだこいつ。いや、やだなそれ。自分で言ったんだ今。ミニ四駆あくまで趣味に落とし込みたかったんだけどな。まだこんなとこ行ってきました的な土産話も楽しみしてますよ。そしたら、まあ、あ、土産話はそらしますよ。ねえ、どうせコースアウトするかしないかで終わる気はするけど。そうだけど、ね、はいはい、動画で見たんだけどさ、ジャパンカップに出てる連中の車体の、はい、その走ってるところ、はいはいはい、目に見えない速さで走ってて、あ、これレベル違うわってなって、よっぽど周りが あのアンポンタンでコースアウトポンポンしてくれない限りは、多分俺残れないよまだ。そうなんだ。早すぎる。だチューンが全然違いすぎて何していいか分かんねえんだもん。あのスピードに到達するために俺に何が必要かがまだ分かんねえもん。だまあそのね、その近づくためにもやっぱ行ってみないとさ。楽しそうだね。ちょっと近いうち買いますよ。そしたら適当なキット。適当だとこの野郎お前。適当に選んでキット買いますよ。あれだぞお前、ぬるくやったらただじゃおかねえからな。ぬるくもくそ。頑張ってください。頑張ってきます。はい、はい、2月の14日秋葉原通運会館にて秋コレ、参加予定です。詳細は、こちらも運営が発表され次第、こちらでも発表したいと思います。続きまして4月の24日 M32016 春参加申し込み中です。申し込み数多数だったらしく抽選になりますという連絡だけ来ました。抽選が受かっていれば、詳細発表します。
そしてそして毎度おなじみの、ヤマット帝国製作オリジナルボイスドラマレイディバードガールとバックシートドックのサウンドトラックダウンロード販売しています。ヤマトリンオリジナルアルバムステップバイステップも同じく販売中。ピクシブ連動ダウンロードサイトブースにて販売額どちらも700円。こちらはヤマトリンのオフィシャルブログよりチェックしてください。当番組各コーナーへのお便り、番組へのメッセージはメール投稿フォームからお寄せください。 RCB30 コンプレックスウルトラの誓い、また次回。俺も誓う。今週のセクシーダウン気味だ。こんばんは、リンネさんよ。こんばんは。今週おすすめのセクシーの発表です。健康増進シリーズ。ん？チチヤスヨーグルト。チチヤスヨーグルト。チチヤスヨーグルト。安い。また来週。安いのか。なんか安物。また来週。